何食えばいい？あ、ナス。あ、ナス安い。130。あ、100円もある。100円もある。いやー、リンゴ嬉しいなー、俺。うちは買いに合わせ。ちょっと遅いお昼ご飯ですね。じゃあ相場と2つ2つ。はい。あほーあほーこんなのごぼう、美味しい。あ、うまい。うまいです。量が少なくね。ああ、確かに。うめ。うめ。普通にうめ。そば完食でした。豚丼。豚丼。これ一番楽しみだったよ。これ一番好きだよ。うめ。これ見てこれ。想像以上にご飯多い。想像以上に多い。まあ5分ならだと全然余裕。あ、うまい。足んないのもう一回いきます。これすげえすげえ。これわかんかな。コップが結構でかい。ココイチのライス500ぐらいか。じゃあ3品目。3品目。うめえ。うめえうめえ。牛すじ。うまい。うまい。完食。ソフトクリームこうかな。いやだって予算オーバーだけどね。物販コーナーでこんなのもらった。これ使わないと損な感じがするけど、これ罠だよね。いきなりこれから入って
天狗せんべいが食べる？天狗せんべいうまいよ。多分ピーナッツの方だとこれ味噌味の方が俺好きなんだけど、抹茶。おー、田舎道。いや、似合うな、ゆうちゃん。穴返し、あ、本当だ、穴返し入ってるじゃん。こういうのじゃなくて穴返しだよ、これ。あ、すげえな。あ、取り放題で。穴返しじゃん、本当だ。すげえ。アマガエルだったら俺んちにいっぱいいいよ。姉ちゃん。そっちはやだよ。そっちはやだよ。俺行きたくないよ。ぬかるんでん少し。あ、つかいいね。水が綺麗だから。水が綺麗なんで本当に。田んぼもいい感じです。すげえ、ここいいね。綺麗だね。地元の方にも米農家あるけどこんな規模じゃねえからな。とっても素敵。もっちゃん、もうゆうちゃん、田んぼは入れない。かわいいな。いやもう水遊びしたくてしょうがないんだよ、これも。縦波長がいる。蝶々がいるぞ。いや、まさかうんこがお前。ちょっと待ってよ、袋を俺車の中に置いてきちゃったの。ちゃん、お米はダメよ。穴返しある。ここにはない。あそこにあるじゃん。そこにある。見えるかな。これ動画で見えんから。これめっちゃ水草生えてる。これだってこんな買ったらいくらすんのよ、これ。ねえ。穴狩り水害はありそうだよね、探したら。すごいね。いや、普通にこの1列のこの群生だけで多分3000から5000ぐらいあるよね。すげえ。アナコン取っていけば穴返す。穴返すばっか映してる。ゆうちゃん映してなかったわ。ゆうちゃん、かわいいの見せないと。これ2ヶ月も更新サボっちゃったからさ。今回は変に音楽を入れずにこの音声そのまんま使おうよ。
編集するのがめんどくさい。おい、いるじゃん、そこダメだ。で、これもう赤トンボすげえ。田舎の風景ってこれだよね、やっぱね。ね、ゆうちゃん。